ブキッチョさんの手芸ワーク。皆さん、こんにちは、またはこんばんは。ブキッチョさんの秋人です。いつも見てくれてありがとうございます。今回は、タキングシャトルを解き明かしていきます。今、手に入るシャトルは5種類。ボビン付きに、プラスチック製と、金属製があります。なので、形的には4種類。歴史を見ると、最初はネット用針で編まれていたようです。編むというより、結びの技法として始まりました。そのせいか、タキングレースでは、編むという人と結ぶという人がいます。ピコットでつなぐ方法が考案されると、かぎ針も一緒に使われるようになり、シャトルとかぎ針を一つの道具で賄うために、角ありシャトルが生まれたと思われます。ただ、この角ありシャトルがくせ者で、最初は扱うのに苦労しませんか？私が何回も挑戦する羽目になってきた理由の一つが、このシャトルという編み器具、一目編むたびに、落としたり飛んでいったり、イライラしました。手にブスイと刺さることも、そもそも、編もうと思ってもまず糸を巻かなければ編めなかったり、さらに、諦めてしまい込んだシャトルは、いざやろうと思うと見つからなかったり、使い切れないレース糸ばかりが溜まっていったり、そんな経験ありません？この動画では、すぐ手に入る4つのシャトルについて解説していきます。この動画を見ると、シャトル選びに目移りしなくなります。自分に合ったシャトルが選べると、今感じているストレスも解消できるので、タキングが楽しくなって、作品の幅も広がっていくでしょう。実は、角ありシャトルが一番難しいって知ってますか？本や動画でも、角ありシャトルを使用しているものばかりですよね。だからそれが当然と思って、みんな角ありシャトルで始めます。でも、これが間違いの始まり。私の場合で言うと、角なしシャトルで始めるのが正解でした。なぜなら、手が小さかったからです。正確に言うと、指が短い。最初のシャトルは角なしシャトル。クラシックの名前からも、角ありシャトルの前のものだと考察できます。角の分が私には大きすぎました。初心者は、左右の手が開かない傾向にあります。他にも、角ありシャトルには向きがあります。正しく編むためには右手のシャトルの向きが大切で、それも初心者が編みにくい原因の一つになっています。けれど、角なしシャトルには向きはありません。一応、背側と腹側、こっちが上だよという印はありますが、編む上では、どっちがどっちを向いていても編めます。これが初心者には編みやすいとなるわけです。ただ、デメリットがあります。角がないので、ほどくのにもつなぐにもかぎ針が必要になります。編み間違いが多いのも初心者の特徴。最初から角なしシャトルで始めていれば気にならないとは思いますが、角ありシャトルを使ったことがあると、この部分はイライラの原因になります。では、角の代わりにかぎ針のついたシャトルはどうでしょう？背側と腹側があり、かぎ針がある方が上になります。これが2つ目。こちらも、角ありに比べると小さいです。角なしと違って、背側と腹側を間違えて持つと、左手の糸にかぎ針が引っかかることがあります。ほどくのは、持ち替える必要がないので楽です。左手のみで糸調整ができる上級者にはあまり問題にはなりません。ただ、ピコつなぎにはこの段差が邪魔になります。ピコつなぎでスムーズにシャトルを通せている初心者もまだ大丈夫。でも、キツキツで無理くり通している人は、確実にこの段差が引っかかります。かぎ針の向きも問題。この向きが編むのに邪魔にならない向きなんだけど、すくいにくい。慣れれば良いのだろうけど、私は引き出した糸がねじれてしまいます。シャトルも無理くり通している派なので、引っかかってイライラします。使いこなせるようになれば、かぎ針に持ち替える手間が省けるので、スピードアップにはなりそう。3つ目のシャトルは、ボビン付き角ありシャトル。片手でシャトルをくるくる回せるようになれば、これはあまり出番がないように思うけど、シャトル1個で多色のモチーフが編めたり、物を増やしたくない人や、糸の巻き取りがめんどくさいと思う人にはおすすめ。私は最初にシャトルに糸を巻くのがめんどくさいと思うのだけど、ボビン付きシャトルのボビンは、ミシンでもレース糸を巻くことができる。ただ、普通に売られている玉糸から巻くのはちょっと大変。ミシン糸のようになっているレース糸からなら、あっという間。ボビンだけのセットも売られているので、数が増えてもシャトルほど場所を取らない。メリットばかりのようだが、デメリットもある。まず大きさ、厚みが他のシャトルよりある。伸縮性のある糸では、繰り出しが硬くなり、目が引っ張られてしまう。私は、刺繍糸でも編むのだけど、刺繍糸は片手で糸を繰り出すことはできなかった。レース糸以外でも編みたい人はボビン付きシャトルは要注意だ。ボビンの付け外しもちょっと硬めで、ボビンによって回転も硬いものがある。使っているうちに擦れて馴染んでくるのだと思う。他のシャトルのように上下に隙間がないのも特徴。なので、ボビンの向きは考えて入れないといけない。4つ目は、最も一般的な角ありシャトル。価格も一番安い。角を使いこなせれば、かぎ針も必要なく編めるけど、
私はかぎ針で引き出す方が楽なので、角はほどくためにしか使っていない。角なしシャトルで練習したことで、私は角ありシャトルが使えるようになった。角なしシャトルより大きいので、まだたまに角を手に刺す時がある。慣れただけだという人もいるかもしれないが、今まで何回も挑戦してきて、その度にうまく使えてなかったので、角なしシャトルのおかげだと思っている。メリットは安いこと、うまく使えばこれだけで編めること。デメリットは、武器があるのでそれに気づくまでは扱いが難しいと感じること。手の小さい人も扱いづらいと感じる。とはいえ、慣れればどちらも問題にはならない。今私がメインで使っているのも角ありシャトル。モチーフごとに長さを測って巻くようなことはしていないので、別の色糸で編みたくなれば、別のシャトルに巻いて編み始めるので、半端に糸の残ったシャトルがゴロゴロしている。1個単価が安いからそうなっちゃうんだよね。角ありシャトルは100円から260円くらい。角なしシャトルは400円くらい。かぎ針付きシャトルは1300円くらい。ボビンだけのセットは5個入って800円くらい。そうなると、ボビン付きが一番安くなるな。でもシャトルは最低でも2個は欲しいと思う。まあ、以上のことを鑑みて、最初のシャトルを選ぶ基準としてもらえれば良いと思います。私の動画では、初心者さんが角ありシャトルで編むときに気をつけることも挙げているので、そちらも参考にしてもらえたらと思います。今のところ私は持っていないので、今回金属製のシャトルは省いているけど、ボビン付きの金属製タキングシャトルはある。より、細いレース糸で編む際に向いているようだ。ミシン用のボビンをシャトルに入れて使うので、当然ミシンでレース糸が巻ける。金属製なので耐久性もある。細い糸で繊細に編み込まれたドイリーは素敵だ。いずれそういうものも編めるようになれたら良いな。意外と知らないのが、シャトルは消耗品であるということ。プラスチックや樹脂でできているシャトルはいずれ割れてくる。角もだんだん摩耗して短くなるそうだ。私はまだそこまで使い込んではいない。まだまだだな。お気に入りのシャトルが決まったら、こんなこともどうだろうか。これはただの合成写真だけど、そのうち市販のシャトルをオンリーワンにしてみたい。デザイン性のあるシャトルも販売されているから。それを手に入れるのもありだけど、手芸好き、クラフト好きとしては、自分で作りたい。材料も揃っているしね。多趣味なんだよね、私。これからも色々楽しみだ。まとめ。1、タテイングシャトルは形で分けると4種類。2、それぞれにメリットデメリットがある。3、慣れればどれでも使いやすい。4、シャトルがうまく扱えないと思っているなら、他のシャトルに変えてみるのも一つの手。5、諦める前に何か手はないか考えてみよう。今日はここまで。お疲れ様でした。